横になれた。気持ちいい。ちょっと通るぞ。詰まった。おい、少し上にずれてくれよ。完全に封鎖いでるじゃん。今日はずっと体がチガチだったんだ。少しくらい休ませてくれない？喧嘩でもしたいわけ？はいはい、どうせ勝てないし下のやつに解いてもらうわ。おい隣、なんで押してくるんだよ。押してるけどそれが何かやんのか？お前ら俺の真上で何ごちゃごちゃ言ってんだ。やるなら外でやれ。うるつせな。うわ、この振動めっちゃ激しいぞ。毎晩いびき、ほんと勘弁してほしい。